今ねどこにいるかっていうとハンガリーのブダペストにいます。ブダペストの、公園があるんですけどね、すごく怪しい公園です。怪しい光を醸し出してます、ネオンのね。まあそこに椅子があるんで、そこで座ることができるんで、まあ昼でも夜でもね、どっちでもいいんですけど、座ってみるといいかなって感じがします。面白いですよ、なかなかね。怪しいですね、このね、ここの椅子がなんかいい感じですよね。なかなか面白いですよ、今夜の中心街今歩いてますけどね、ブダペストで。このネオンの光々とした感じがちょっとタイの思い出しちゃいますけど、すごいな。ちなみにブダペストの中心飲み屋のバーが溜まってるとこもね、ストリップというわけじゃないんだけど、裸になってるわけじゃないんだけど、ビキニみたいな感じ、いわゆるフィリピンのビキニバーみたいな感じで踊ってるとこがあります、ね。まあ別にその、まあ普通に飲むだけでいいんだけど、ちょっとだけ高いと思うんだけど、その飲み代がね、それ以外は普通の料金です。